ファッションデザイナーとしてデビューした時に一番聞かれる質問が、お父様とは何が違うんですかって聞かれたんですね。アトリエを作って何十年もずっと続いているものなので、それは本当にうちの宝だというふうに思ってます。40数年になると思います。会社に技術者が30何名いますから、その父とどれだけ違うかっていうことを作品で見せろよっていうところだと思うんだけれども、生地が何を私に語りかけてくるか、あんなに透明な生地を見たのは初めてだったので。